寝てて、そう、本当今起きたばっか、めちゃめちゃ眠い。うん、今日明日もねちょっと朝早いのでちょっと短めに終わりたいと思います。いい眠い。よく起きれましたって。そう、やばい、配信しやなあかんと思って。そう、ほんまはなんか30分ぐらいやってんけど、最初寝ようと思ってたの。そう、ほんと長く寝ちゃった。いい、明日お疲れ様でありがとう。そう、今日はねサマステでございました。楽しかった。野外、そう、2日連続あの六本木のアコにあのステージに立ちました。そう、楽しかったね。明日も野外だね。明日すごいよね。方は大丈夫そうと、相方は大丈夫そうだった。うん、ナチャリンが2時間ぐらい配信で盆踊りしてて、どういうこと？え、すごくない？え、2時間明日の練習って、練習？え、もうみんなの前で練習していいの？あ、ちょっと待って。え、終わりそう？マチャリ。待って、大西もやばいのよ、明日。まだね、確認ができてないから、盆踊り。そう、でも8曲とかなんか10曲ちょいぐらい覚えなきゃいけないんですよね。そう、だから大西も明日までに。でもそう、今日はね覚える時間なかったから、でもさっき帰ってきて眠すぎて一回寝ようと思って寝て、で今から頑張らなきゃ。そう、やばいよね、今から頑張んなきゃ。マジャリーもだって2時間2時間練習してまだ終われてないんでしょ。やべえ。やーべえ。やーべえな。あ、今踊ってるのでラストって、2時間あれば覚えれるってこと？ OK。踊ったことある踊りないのって。なーい、おんじ、あら、盆踊りあれしかしたことない。一歩一歩一歩目温度しかやったことない。
盆踊りってそんなにパターンあるんだって。ん？明日も配信で踊るらしいで。配信で踊るの？マチャリってこと？ん？何の話？でも明日マチャリ一緒よね。YouTube って、ああそういうこと？YouTube でも踊るの？じゃあ明日その神田明神のやつ以外でもずっと踊るってこと？それはマチャリのってことやんな。だってじゃあ明日マジでマチャリ丸一日盆踊りしてるやん。すごない？神田明神の配信なんかないですよね。ないよね配信明日。無料の、ほんとただただゲストで大西たちも遊びに行くっていう感じ。この前ドアとしかありますよねって。何それ、何も知らない。大西何もそんな連絡来たかな。この前ドアとしかするの大西知らんのって。そんなん来てなかった気するけど。私盆踊りを踊るっていうの、明日のメインイベントツイートされてるよって。そうなの？いや、大西さんの連絡来てたのかな？なんか、そうなの？そっか、じゃあするんだ。ツイートされてるならするんだ。もしがツイートを見てない、連絡もしがツイートを見て把握をした方がいいのか。なるほどね。そうかそうか。買った。うん。まあ多分じゃああれかね、マスクとかしてっていう形になっちゃうと思うんですけど。お、ブロマイド、ブロマイド、何のブロマイド？何のブロマイドだ？初出しのブロマイドらしいて。海カノのってこと？ねえ、ほんと大西とりあえず盆踊りをしっかり覚えてきてくださいっていうあれなのよ。手袋着用とかも書いてあった気がする。ちゃんと確認してください。ごめん、こんな連絡来てたかな。不思議。不思議だ。よし、頑張ろう。
ありがとう。頑張るわ。うん。晩ご飯終わって、晩ご飯まだ食べてないの。ちょっと寝ちゃってた。そう。そう、ご飯食べなきゃね。ももちゃんとお話ししたい人生いただいて、お話ししようよ。お話し会あるよ。お話し会まみれだよこれから久しぶりのリップグロス、お話し会まみれだよそうだよ。10月とでも10月と11月は全然なんですよ。1回ずつしかない。12月がお話し会まみれ4回あるよ。4回。そう、まみれまみれまみれって言わん、あんまいい意味じゃないのかな、もしかしてお話、まみれって。あ、づくし、あ、確かにづくしお話し会尽くしの方がいいのかまみれってどうなる、あんまり良くないか。お話し会三昧まみれとか言うけど、めったに使わないって本当に。そう、お話し会尽くしですからね。じゃあ、うん、確かにあんま言わんのか。ぜひぜひよかったらお待ちしております。お話し会で大西まみれ、そう、12月は大西まみれのお話し会でございます。みんな次第でみんな次第で大西まみれのお話し会になります。いかがでしょうそうまみれるかまみれないかはみんな次第大西はただただそこに座ってみんなを待つだけだからぜひ大西まみれのお話し会はいかがでしょうか。うん、そう、ということでですね、ちょっと15分経ったので今日はねちょっと短めなんですけど、この辺で終わりにして、ちょっとまずは盆踊りの映像を確認まずして、覚えれるとこまで覚えて寝たいと思います。ということで、ランキングの方、1位の方から読んでいきたいと思います。いきますよ。1位、まさみアットマーク、遅くなったけど8月もよろしくさん、ありがとうございます、イエイ。そして2位がハギハギアットマーク、ももちゃん大好きさん、ありがとうございます、イエイ。そして3位がたかひろアットマーク、おめぐだましいさん、ありがとうございます、イエイ。そして4位がカホアットマークニコーさん、ありがとうございます、イエイ。そして5位がサトチアットマーク大西軍さん、ありがとうございます、イエイ。そして6位が KITT さん、ありがとうございます、イエイ。そして7位がエイトさん、ありがとうございます、イエイ。そして8位が MM ルールズアットマーク、岐阜の夜と人生に乾杯さん、ありがとうございます、イエイ。そして9位がライオン丸さん、ありがとうございます、イエイ。そして10位がルーさん、ありがとうございます、イエイ。
そして11位がたけちゃんアットマーク大西軍さん、ありがとうございます。イエイ。そして12位がつばささん、ありがとうございます。イエイ。そしてで変わった、もしかして変わってない、もしかして今逆読んじゃったのか。あれ、12位がかきやとマーク大西軍アットマーク60枚目、久しぶりの劇場版2時13時までさん、ありがとうございます。イエイ。そして13位がつばささん、ありがとうございました。イエイ。あれ変わったね。あ、やっぱ変わったよね。せやんな、思ったよ。もう一回行くか。1位から行くよ。1位まさみアットマーク遅くなったけど8月もよろしくさん、ありがとうございます。イエイ。そして2位がハギハギアットマークももちゃん大好きさん、ありがとうございます。イエイ。そして3位がたかひろアットマークおめぐ魂さん、ありがとうございます。イエイ。そして4位がエイトさん、ありがとうございます。イエイ。そして5位がさとちアットマーク大西軍さん、ありがとうございます。イエイ。そして6位がかほアットマークにこうさん、ありがとうございます。イエイ。そして7位が KITT さん、ありがとうございます。イエイ。そして8位がルーさん、ありがとうございます。イエイ。そして9位が MM ルルザーとマーク岐阜の夜と人生に乾杯さん、ありがとうございます。イエイ。そして10位がライオン丸さん、ありがとうございます。イエイ。そして11位が大家ちゃん、ありがとうございます。イエイ。そして12位がカッキーアットマーク大西軍アットマーク60枚目久しぶりの劇場版2時13時までさん、ありがとうございます。イエイ。そしてラスト13位がつばささん、ありがとうございました。イエイ、ありがとうございます。そしてタワー読んでいきたいと思います。1位の方かな、いきますよ。まさみーアットマーク遅くなったけど8月もよろしくさん、まさみーさん、まさみーさん、まさみーさん、タワーありがとうございます。ありがとうわー、ありがとうございます。イエイ、ありがとうございます。ありがとう。ということでですね、ではでは本日はこの辺で終わりたいと思います。では、はい、いきなりですが質問です。皆さんの好きな色は何ですか？でもやっぱりそこはせーの、桃色。はい、ありがとうございます。奈良県代表の大西桃香でした。今日も見てくださった皆様、本当にありがとうございました。ではバイバイ、おやすみなさい、ありがとうございました。バイバイ。